はい、今回はですね、ロイヤルウェディングチャンスアップガチャですね。でね、まあ、新郎の賞ということでね、まあ、おそらく、新郎新婦の新婦の賞もあるかなと思うんですけどね。まあ、やっぱりね、ポイント、当てたいところつうか、まあ、今回ね、結構ラインナップはいいんですよね。ちょっと見れるかな？これ顔が出なくてね。顔が出ないんですよね、最近。出るかな？相変わらずいないな。まあ、筋肉マン、これも結構さっき使ってみたんですけど、まあ、結構強い。ってことでね。あと、まあ、お返しには花束をテリーマン。これもちょっと欲しいキャラですね。チケット猛獣のジャスティスマンの方かな。で、使えるし。あと、まあ、まあ、こっちもね、これ、正月のテリーマンかな。顔写ってないけど、犬のね、テリーマンだと思いますけどね。これもまあ、結構強かった気がするしね。あと、まあ、個人的にね、サラリーマンのロビーマスクかっこいいんでね、このあたりもいいかな。で、まあ、ラーメンマン。これも強いですよね。これは確か、カオスかな？カオスかどっかで使えたと思いますけどね、チケット猛獣の方の。だから、まあ、ラインナップは悪くないってことで、ただ、多分、どっちか選んで、ガチャされる方は、新婦の方ですよね。おそらくそっちの方でね、やってくると思うんですけどね。多分、新郎の方でやってくる方の方が少ないイメージはあります。ちょっとじゃあ、まあ、やってきましょうか。ごちゃごちゃ喋ってるのもあれなんでね。33連予定します。まあ、最近ね、当たりがね、すごいね、いいんでね。いつに爆死来るかがちょっと怖いんですよね。金は一つ出たか。お、初か。誰だ。犬か。犬の方か。まあ。よい、いいか。犬の方じゃない方が本当によかったけどな。犬も多分使えたと思うんですけどね。じゃあ次行ってみましょうか。ちょっと後で調べてみますね。ちょっと犬どこで使えたかちょっとね、自分わかんないんで、花束の方を期待したんだけどね。じゃあ次行こうか。ここ多分、この11連はかなりやばい雰囲気ではあるけどね。でしょ。 いや、危ないとしたらここだと思ったんだよな。あ、でも、昇格が来るか。あ、いいね。アトランティス特化のとこあるんだけど、これはすごい嬉しいな。ロビンマスク、これ、イラストが超好きなんですよ。じゃあ次がね、星5は確定なんで、1体は出るって感じですね。ちなみにね、この運がね、続くのであればね、来月になるかな。おそらくサマーフェスティバルが来ると思うんでね、そこで水着のキャラクターまでは、運が続いてほしいっていうのが本音ですけどね。2体。最近、今年になってガチャ運がいい。いっぱい持ってるね、この筋肉マンは。なるほど。まあ、2体目になりますけど、まあ、悪くはないか。一応、ピックアップされてるキャラクターですからね。ということで、ちょっとね、当たった超人を見ていこうかなと思うんですけど、まあ、悪くはないかなとは思うんですよね。なんか、動画上げる的にはちょっとインパクトがね、良くもなく、良すぎることもなく、悪すぎることもないっていう感じなんでね。インパクトは薄いんですけど、まあ、個人的には満足です。入手順。ほい。まあ、さっき当たったね、ロビンマスクと、この筋肉マンは持ってると。で、まあ、これが一番嬉しいから使える、このロビンマスクは嬉しい。サラリーマンのビーマスクね。使えるところは決して多くなかったと思うんですけどね。あとは、まあ、これだよな。正月出た当時は結構なんか、結構アビリティも豊富だし、
一応 X 字の、X 字あったかな？ちょっと、忘れちゃったけど、友情もまあそこそこの威力だったと思うんでね、多分当たり的にはこいつが一番当たりだったと思うんでね、早速ちょっと使っていきたいと思います。で、多分、次がね、新婦ガチャなんで、そこでも多分ね、33連をやっていこうと思いますんでね、また、よろしくお願いいたします。では。